リブリボックスドットオ g のために録音されました。花鳥、花鳥の日は来たり、日は巡り行き、都に木の芽ついばめり、はが心のみ光りで静かに妙を書き分けて、今ぞ岸辺に魚を釣る、川並みに深く手を浸し、その潤いをもて親しめば、核も優しく抱かれて、少女子供はあるものか。 ああ、うらうらと燃え入れて都に我の鹿島立つ遠目に浮かぶ花鳥の景色さえし、終わりこの録音はパブリックドメインです。